金で買う。さあ、餌を買ってきました。新鮮そうな浮きが良さそうですね。4本針からスタートします。この間宮崎を作りましたので、まずそれから試してみたいと思います。これが一番大きい方。気温は15度。水温も同じぐらいですね。21センチ、21センチあります。もう一つはこれは15、6センチかな。5本針でやってみたいと思います。遠くに投げなくても50メーター、60メーターぐらいで釣れてみたいです。ついてるかな。ちょっと重たいな。小さいのが釣れました。ありがとうございます。お腹が空きましたのでカップヌードルを食べたいと思います。1.5 リッター入ります。おいしい。カップヌードルのすすいでからこれ採用になります。
今日の竿もいつもと同じパワーキャスト27の405、B ラインも 0.6 です。で5本針今つけてます。釣りを再開します。小さいのが2匹。逃がします。一匹はちぎられてますね。背中をちぎられてる。魚に食べられたんかなこれ。一匹は逃がします。19センチ。2匹目。17センチ。いいでしょうかね。もう一匹上がってきました。一番下が大きいですね。さあ、できるでしょうかね。
測ってみます。20センチでした。見てみましょうかね。よし。針を飲み込んでます。来てる。2つ。今の時刻3時18分。終わります。本日の超過です。ちょうど20匹釣れました。この1匹はなんかかじられた跡があって持ち帰りました。